よし、黒のトリガー、パート2やっていきます。なんかおったよね。え、なんかおるわ。おるな。なんか聖剣伝説チックな。うわ。あ、運んできやった。これで戦闘になるのか？なんかエンカウントがちょっと、もうこういう感じなんかな。決まってるってことかな？レベル上げとかがないのかな？レベル上がった。回転切りを覚えた。エンカウント数はもうマップによって決まってる感じかな？パワー手袋って見えた。で、例えばマップ更新したらまた敵がリセットされるみたいな感じですかね。パワー手袋。まあ、要するに軍手ですわな。パワー手袋ね。おるよ。え、遊んどる、遊んどる。いや、もう悪いわ、遊んどんの、あんまり、消しかけたら。ほら、戦いになるやん。言うてん。技やってみようかな。バルマジロ。回転切り。いけ。あー、そういうことか。丸マジロ狙えばよかった。あ、ええやん、回転切り。いや。えいっす。あんまり地形とかもややこしい雰囲気ではないですね。うわ。これでセーブできんのかな？ちょっと一回、あ、できる。では初めてのセーブをちょっと一回してみたいと思います。いけるかい？よろしい、よろしくない。はい、いいえじゃないね。セーブしますか？よろしい、よろしくない。中世。現在、中世だそうです。言うてもうてるやん。どこ来たかわからん体になってんのに、セーブしたら分かってまうんや。まあいいか。そうやもんね。だって一生なんですよ、立ってるものが。ほら。だからやっぱ時代なんやわ、単純に。時代が遡ってしまったんや。時代を遡ったんや。これだから400年前行ってしもたら戦争勝ち合うで、これ。まあ、ほれ言うたんや。ほら。魔王軍と王国軍の戦いが始まってからもう何年も経つ。一体この戦はいくまで続くのだろう。千年祭？建国千年？こんな昼間から何寝ぼけているんだい？今は建国600年。ガルディア21世が国を治めてるじゃないか。ほらね。ね。そういうことやね。400年前来てもうたん。都合よく400年前来たな。そうか、お前も武器を手にして魔王軍と戦おうというのだな。それはなかなかいい心がけだ。しかし武器や防具は買うだけではダメだぞ。その後装備してこそ意味があるんだ。何回も聞いたセリフですね。ロープレでは誰か絶対言ってくれるよね。セーブしないと意味ないぜみたいなことを。ブロンズメット買っとこう。よっしゃ。もっと戦闘したいな。うん、なんかいい曲ですね、この曲。ちょっと頭に残る感じがする。FF とはまたちょっと違うんですけどね。雰囲気的には。あれ？ああ、鍛冶屋のバンタ、ガルディア王に頼まれて、王様からリーネ様への愛の証、リーネの鐘を作ってるのさ。しかし、一時はどうなるかと思ったよ。リーネ王妃に何かあったら鐘だなんて言ってられないからな。裏山で見つかったリーネ王妃も無事お城に戻られたというし、
俺も安心して仕事に戻ったってわけよ。これはだから祖先でしょうね、多分ね。殺人犯の祖先ですね。うちの旦那さんたら最初顕微の娘を持つのが夢なんですって。代々梶屋なんや。ピアノはあるのかな。あ、形が全然違う。いや、もう嬉しくってずっといなくなっていたリーネ王妃が裏山で見つかったんですよ。今頃はお城に戻られてほっとしている頃だろう、ほっとしている頃だろうな。いやはや一時はどうなことかと、リーネ王妃がいなくなって王様は何も手につかなくなるし、魔王の仕業じゃないかって兵士たちに国中を探させていたんですよ。しかし見つかってよかった。ゼナにかかる橋は魔王軍に壊されてしまったよ。東部南の大陸には渡れないってことだな。トマ、あんたもよそ者かい。俺は探検家のトマってんだ。一杯おごってくれるんならいいネタをやるぜ。おごる。おやじ酒早っ。こいつはすまねえな。さてリーネ様がいなくなったって話だが、俺は西の方にできたというあの修道院が怪しいと思っているんだ。え、リーネ王妃はとっくに裏山の方で見つかったって。うーん、そうだったのか。なんか怪しいな。裏がありそうですよね。めっちゃ飲むやん。めっちゃ飲むやん。え、全然喋れへんやん。建国の祭り何言ってんだ。今それどころじゃねえだろ。他どこだと。バカ者、我がガルディア王国を知らぬわけはあるまい。我が国は今平和を取り戻すため魔王軍と日夜戦っているのだ。そのくらいは知っておるであろう。いいえ、なんとそれも知らんとは。もしかしてお主旅の者か。でもな、それならば仕方がないか。うん、うん、なん、修道院、ここ最近お城の方がいいんじゃないの。ガルディアの森、裏山で見つかったお姫様っていうのはだからあの子やねんって、多分そういうことですよね。ちょ、多分そういうことやと思うよな。そのイエス、多分裏山で倒れとって、で、あ、なんか落ちる。パワーカプセルを見つけた。何パワーカプセルって。倒れとったんですよ、多分ね。で、それを、力成長単位。で、それが見つかって、要するに、勘違いされたんだと思うんですね。僕の予想では。というか、まあ、多分合ってますけど、あの、お、うわうわうわ。そんなことできるんですか？玉乗りできるんですか？バルマジライダー。うわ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 。なんじゃこいつら。よし。あの子は現代千年状態におけるお姫様やったんですよね、間違いなく。お姫様やったんですよ。それが、まあ、おてんば姫みたいな感じで祭りに来とった。で、そこで勇者と出会ったと。で、さっきの事故にあった。そしてこの時代に飛ばされた。で、この時代は偶然にも、お姫様が行方不明になっていた。で、あいつは王女、もともと王女だから、ね、顔が似てるから、王女がいたって間違えられて、で、お城に連れてかれた。まあ、これ間違いなく合ってますね。ということは、まだ王女、本来の王女は、の事件の部分に関しては、まず間違いなく解決はしてないって話だよね。ああ、モンスターがシェルターを落としてた。
こんなこともあんのか。うわ、調べたら出てきよる。このモヤモヤ調べたら出てきよる。調べた、今度出てきよるのかな。出てきよらへん。出た、バルマジライダー3体。よし、いけ。あれ、真ん中切ったつもりやったんすけど。いいです。合ってるかな。来た。まずは王女様に会いましょう。何者だ、見かけんやつだな。大体なんだその格好は。もしや魔王軍の手先と。こんな弱々しいやつが魔王軍ということもあるまい。さあ、言った言った、あまりうろうろしているぞ、引っ取られるぞ。おやめなさい。いいね王妃様。ほらこの子やん。ほら、その方は私がお世話になったお方、客人としてもてなしなさい。しかしこんな怪しい、私の命が聞けないと。え、そうもありません。どうぞ、投了。相変わらず強気やね。ちょっと抱いたろか。あれ、この先にガルディア王21世がおわせた。くれぐれも失礼のないようにな。あれ、姫どこ行った。姫は、おう、そなたか。リーネが外で世話になったというのは、心から礼を言うぞ。じゃあ外で何があったのだ。リーネの様子がどうもおかしいのだ。いつも身につけていたサンゴの髪飾りもなくしていたようだし、あれほど大事にしていたというに。いや失礼、そなたのことを騎士団長に話しておこう。左地下の騎士団の部屋で休んでくれ。この先は王のお部屋、騎士団の部屋はここを出てすぐに左に行った階段の下だ。この先は王妃様のお部屋、お前を通しても良いとのことだ。はい、まずは会いましょう。もう間違いないですね。助けてくれたことからも。え、どこが？どこが？え？何これ？どこが王妃様の部屋なのこれ？倉庫やん。あ、こっちか。え？宝箱。凝ってるなぁ。これ螺旋階段上がっていってるって体なのかな。おーおー、お待ちかねだ。お疲れです。いた、来ましたね。外してちょうだい、この者と話があるのです。かしこまりました。久しぶりじゃねえか。さあ遠慮せず、もっと近くへ。なんてね、来てくれたんだ勇者。知ってた。そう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 。なんだかみんな私のことリーネっていうの。でも嬉しかった。何が？ほんの少しお祭りで一緒だっただけなのに来てくれて。いや当たり前やんそんなん。勇者、ありがとう。疲れてんね、寝る？何？え、どうした？何これ？心がバラバラになってくみたい。どうした？怖いよ。私が亡くなってしまうみたい。助けて言う。うせやん。爆発した。あれ？え？一応宝箱取って。一応ね、寝れへんな。どうしよう、こんなん。
え、疑われるで、これやばいで。よし。よかった、バレてへん。うわ、あかへん。いや、別に何も、あれなんですけど、ちょっとトイレ行きたいなと思って、あら、もういいのかい。ところで、あんた、リーネ王子様に、変なことしなかったでしょうね。いいえ。おやおや、そんなこと知れたら大変。私は何も聞かなかったからね。優しい。なんだか変じゃなかった。はい。やっぱり私はリーネじゃないって言うし、なんとなく前とは違うのよ。あ、これは内緒よ。全く女というものはいつの世も噂話が好きなものだな。どうしよう。どうしよう。本当のこと言わんと。じゃあ本当のこと言わな。はいでいいのかな。本当かね。あれ？シナリオが動いていかない。じゃなかった。いいえ。シナリオが全く動いていかない。あれ？どうしたらいいのこれ。調べまくり。空っぽ。え？いや、帰りたいねんけど。何してんの？扉や扉や思った。階段やったやん。階段やった。もうアホすぎるわ。引き戸やのにずーっと開けようとしてたやつみたいになった。恥ずかしい、すいません。勇者。あ、来た。来たんや。はあ、無事みたいね。それよりあの子は、どっか飛んでったよ。なんですって、消えた？やっぱりね。心当たりあるんですか？あの子が消えるとき、どっかで見た顔だと思ったのよ。ここは王国は王国でも、随分と昔の王国みたいね。あの子は自分のご先祖様に間違えられたってわけよ。あの子は私たちの時代でもお姫様。マールディア王女なのよ。いや、知ってるよ。知ってるよ、そんなの。めちゃくちゃ分かってたよ。マール、つまりマールディア王女は、この時代の王妃の子孫なの。すごい、すごい描写。生まれて女性になり、王女になり、ここや。この時代の王妃がさらわれた。本当はその後誰かが助けることになっていたの。でも歴史は変わってしまった。あ、バックトゥザフューチャー的なこと。歴史がもう変わったんや。つまりマールがこの時代に現れ、王妃に間違えられたために本物の王妃の捜索が打ち切られてしまった。もし王妃が殺されてしまったら、マールもいなくなる。そういうこっちゃ。何やねんこいつ。マールの存在が消えてしまうの。でもまだ間に合うわ。今からでも王妃を取り戻す、取りだ、助け出すことができれば、歴史は元に戻るはず。うん、行こう。なんとなく分かってた。それやらなあかんこと。おそらくこの時代の王妃の身に何かあったんだわ。だから子孫であるあの子の存在そのものが。あ、そういうことか。だから消えたんか。とにかく本物の王妃の行方を探さなきゃ。仲間入った。まあいいか、行こうか。一応まあ宝探しね、しておいて。つけとんの、お城やのに4000ゴールドぐらい置いとけよ。あ、どうやって開けんねんのあれ。あなたは、うん、なんじゃお前は。向こうへ行け。なんか悩んどんな。大事。
ここだけの話だが、最近大豆の様子がどうもおかしい。非常によく抜け出している。いいね、王妃様の護衛のあのカエル野郎、近頃姿を見ないな。昔呪いでカエルの姿にされたらしいが、そんなことがあるのだろうか。もしや魔王軍のスパイだったのでは。そんなやつおるんや。大臣様がおかしくなったなんていう人がいますが、私はそうは思いませんわ。大臣様はとても信心深くなられて、西のマリノア修道院に毎日のようにお祈りに行かれてるんですよ。まあ、怪しいわな。とりあえず次はそこやね。エアガン。まあ、かわいいっちゃかわいいな。ありかなしかで言うとあり。師団長のところで休んどけっていう、ここのことかな。休むなら下に行きな。はい、別々か、しゃあないね。いつも思うんですよね、ロープロで2人で冒険したら一緒に寝たらええのにと思うんですよね。このところ、魔王軍は何を仕留めているか、かえって不気味だ。やられたんか。すごい金ピカの。あ、こんな時、サイラス様がいてくれたら。お主も名前ぐらいは知ってるだろう。いいえ。なんとサイラス様を知らんのか。あれほどの勇者を知らんとは。お主どこに住んでおるのだ。いや、まあ、関西ですけど。昔、西の森あたりは、ヤクラという魔物が住んでいて、誰も近寄らなかったんだ。だが少し前、その森の中に修道院が建てられてからは、魔物も出なくなったのだ。さすが神のご加護、ありがたいことだ。うわ、怪しい。ということは、ヤクラ的なやつがおるんやわ。サイラス様は騎士団長だったお方。いつも王やリーネ様は自分が守るとおっしゃっておられたのに、10年近く前にお供を一人連れ旅に出られ、それっきりなのです。いやはや、王妃様が見つかって本当によかった。これで戦に専念できる。今の予想を言っていいですか。サイラス様、ゼナンの橋は最終防衛戦、何としても死してねばならん。お前か、王妃様を外で世話したというのは、休むならメイドに行ってくれ。サイラス様、現時点の予想ですよ。サイラス様、もしくはそのお供のやつがカエルなんじゃないかと思います。そのな、くっついとったカエルみたいな話ありましたけど、あの、ムービーにもカエル出てきとったからね。食堂。カエルなんか剣つことったから、カエル結構強そうな雰囲気やった。あいつ仲間や、多分。僕は俺たち兵士の食堂さ、お前も食ってけよ。食べていくなら、左のテーブルの左上の席にどうぞ。いや、一人寝て、倒れてる人いるよ。どうしたん？腹減った。食えよ。あいよ、お待ち。やっほー。食べろ。うま。かゆうま。こうかな。あ、来た。何する？リフレッシュサラダ、スタミナシチュー、ハイパーマル。ハイパーマル焼きお願いします。すんごい音してる。来た。はい、お待たせ。HP、MP が回復した。ありがとうございます。厨房は？ここか。君がリーネ様を。あ、忙しい。ここも戦場だね。素人が厨房に入っていくんじゃねえ。え、なんて。しかし、王妃様食べたいというクレープってな、一体なんだ？あ、時代的にないねや。あ、誰か来た。ご飯ですか？いっぱい来た。ご飯ですか？食事はまだか？
いや、食べましたけど。あ、団長すいません。よかった。姫様が切れたことバレたんかな思ってね。我々は命がけで戦っているんだ。早く持ってこい。王兵やぞ。女性命張ってんのは、死なんだけじゃねえんだ。うん、私は臆病者が作ったものだと食う暇がないが、部下たちにはしっかり食わせてやれよ。うわぁ、ひどいこと言うなぁ。ちゃくちゃやん。提案で言われなくたってそうすら、認めてんのかよ。臆病者のくだりをもうちょっと怒れよ。騎士団長は、かつての騎士団長サイラス様の後を継いで頑張っているのだ。騎士団長は強く優しいお方。だが料理長とはいつもこれだ。なんで料理長と揉めんのよ。なんかあんのかな、因縁が。あの野郎、てめえたちだけが戦ってると思ってやがる。なんか因縁があるんですね。もういいかな、いいかな。じゃあ、修道院行こうか。これ簡単には行けへんのか。通らなあかんのよね。まあ多分そのうちルーラ的なことになるんでしょうけどね。絶対通らなあかんのね。落ちてみよう。あ、なんかある。え？この先行くのまで。あー、また宝箱あるわ。あれ、どうやって開けんねろ、マジで。初めてのでも2人の戦闘。戦ってみようか。2人の戦闘試してみます。あ、初めてでもないか。あのでかいやつと一応戦ったな。はい、ルッカさんのエアガン見せてもらいましょう。いいね。弱っ。当たった。えい。エアガンじゃなくてちょっとガチの銃持たんとね。 AK あたりを。うわー、来たよ鳥さん。戦うのか。国家堂々、国家ドゥドゥ。イエス。オッケー。はい、ここでいいよね。よし、じゃあセーブして、でちょっと休憩したいなと思います。はい、次回はパート3、この続きからいきたいと思いますので、よろしくお願いします。では移動してください。で、動画がない場合はいつものごとく少々お待ちくださいね。ちょっとゆっくりやっていきますんでね。はい、では、よろしくお願いします。移動よろしくお願いします。はい。